最新鋭MiG-35 の長所と短所。 MiG-35 とはロシアの最新鋭戦闘機第4世代 MiG-35 の飛行試験が始まった。2018年にはロシア空軍への納入が始まる見込み。空中戦になればアメリカのステルス戦闘機 F-35 ライトニング2の競合になると軍事専門家。モスクワ郊外で第4世代 MiG-35 の試験が始まった。ロシアの統一航空機製造会社 OAK の社長がウラジーミル・プーチン大統領とのビデオ会議の際にこれを伝えた。専門家はこの戦闘機の輸出の見通しを明るく予測している。これは戦闘機 MiG-29 を大幅に刷新したもの。 MiG-35 には同時にレーザー兵器を含む既存の兵器及び未来の兵器のあらゆる種類を適用可能。敵の戦闘機だけでなく対空防衛システムの吸収といった激しい条件での戦いを想定して設計されているとサンクトペテルブルク国立情報技術機械工学大学国際実験所機械エネルギーシステムの所長はロシア NOW に話す。これらすべてを可能にしたのは機上装備の新しいシステム光学位置情報管理ステーション、また数分の1のレーダー検知のされにくさ。 MiG-35 は1回の出撃で最大 6.5 トンの弾薬を吊り下げ搭載することができる。新たな開発により空中標的10から30機を追尾することができ、同時にそのうちの6機を攻撃できるようになった。標的は空中地上を問わず攻撃距離は最大130キロ。ヨーロッパ機アメリカ機との比較。 MiG-35 の価格は10億ルーブル約19億円ほど。ロシア NOW が取材した専門家によれば外国の戦闘機と比べた時の主な優位性の一つが価格で、例えばフランスのラファールは2倍ほどである。MiG-35 のコンセプトの一部はアメリカ海軍の主要機である戦闘攻撃機 F-18 のコンセプトと同じ。 MiG-35 には驚異的なエアロダイナミクスと機動性があるが、エンジンの推力ではラファールやユーロファイタータイフーンといったヨーロッパ機に少し及ばない。後半へ続く。前半の続き。輸出の可能性。 MiG-35 は輸出を見込んで開発された。特に軽戦闘機第4世代 MiG-29 を積極的に使用している国々だ。このような意見を示したのは祖国の武器庫誌の編集長。どこよりも中東諸国が関心を示すのではないか。インドにも提案するだろう。2011年にすでにMiG-35 の輸出に関する協議が行われていた。だがフランスのラファールに100億ドル約1兆1500億円の契約を譲ることになってしまった。 MiG-35 の国内の可能性。ロシア軍で MiG-29 は MiG-35 と完全に入れ替えになるだろう。戦闘爆撃機部隊に80から100機は納入されると推測する。戦闘機部隊には120から150機と所長。とはいえ全ての専門家が MiG-35 に楽観的な見解を示したわけではない。中国のアル君たちの声。これが日本人を殺すと思うと怖いね。かっこいいとか思えないわ。 MiG-29 の発展型か。需要は F-16 を買えないか売ってもらえない国あたりかな。今さらこれ買う国っているのだろうか。20年ぐらい出る時期間違えた感のある戦闘機。廉価戦闘機として局地戦用にヒステルスってのはなくはないけど、レーダーとか電子機器をどれだけ詰めるかと。ネット上の声。スーパーファルクラムと呼ばれてたやつやね。
機体の基本設計はミグ29と変わらず、電装系やレーダー&センサーが違うだけ。性能的には F-16 よりは上だが、中国の J-10 や台湾の警告と同等からちょい上、 F-10 も相手だと航続距離や力押しのパワー的に負け、しかし運動性と電子機器で勝る。 F-35 のようなステルスは期待できないので、運用面で勝負にならないレベルといったとこか。 F-15 が買える国では必要ないが、 F-16 以下しか売ってくれない国ではちょうどいいかもね。もっとも、MiG-21 は整備できても、それ以降の機体の整備ができない国は多い。そういう国は人命も安く、高価な機体を買うよりも、安価な人間を消耗品として使うからな。MiG-29 よりも、レーダーに映る木陰は小さくなり、キャノピー前の赤外線センサーも新型。